皆さんこんにちは。先日東京ビッグサイトに行った時に VR 進撃の巨人っていうアーケードゲームのプロトタイプにですね載せていただきました。今まだ開発中ではあるんですけど、来年の春、2019年の春には予定しております。これがですね超リアル体感ができるライドゲームでした。で、新しいニュースがですね、ビッグニュースが最近入ってきまして、というのもですね2018年の10月の末にですね、発表されたのがハリウッドで実写映画化をこの進撃の巨人がされるっていうニュースが入ってきたんですよ。ですのでこれから嫌顔にもですねこのゲーム自体が盛り上がっていくと思います。この VR 進撃の巨人はですね超リアル体感ができます。というのもですねこれはリアルすぎる巨大樹の森をですね走り回っていくんですけど、このゲームのテーマはですね女型の巨人捕獲作戦という風になっております。で、調査兵団リヴァイ班の一員になってですね馬にまたがって、まあ、逃げながらこの女型の巨人を捕獲していくわけです。で、それがですねかなり馬に乗っててリアルなんですよ。で、片手に持ったコントローラーを握ってですね最大4人のチームで追いかけていくんですけど、それで馬に鞭を打って加速していくわけです。で、ボタンを押すことによって馬をジャンプさせますので、それで障害物を越えたりとか、まあ、頭で巨大木があったところをかがみながら頭を当てないようにして逃げていくっていう、そんなゲームになります。ここは台東さんのブースです。毎年ねすごい面白い機器を世界に発信しているメーカーさんです。今年はですね中国あたりのお客さんもたくさん見えられてますので、毎年ここはですね力を入れております。去年は電車に GO だったんですよね。これが VR 進撃の巨人のゲームセンターにセットされる時の形になります。大体が4人ぐらいで遊びますのでこんな感じになるんです。でもですねこれはゲームセンターというよりももう VR シアターに近いですよね。で、本当に自分が乗って経験してみても素晴らしいもんでした。だから見てる人もねかなり楽しいと思います。で、実際乗ってみたらもっと楽しいです。ぜひ乗ってみてください。進撃の巨人逃走戦線、あなたは逃げ切れるかっていう、馬でね、馬で逃げていくんですね、森の中を。これもゲームセンターとかにですね近いうちにお目見えすると思いますよ。これなんか本当に面白そうです。進撃の巨人逃走戦線、みんななんかねこんな感じでディスプレイを目の前につけて 3D 映像を見るっていう感じなんでしょうね。なかなかすごい。いろいろ、まあ、戦闘服みたいなのを着てるわけですね、皆さんも。こうやって、あ、でもこれね体が揺れてしまうからそれで倒れないように、それで安全ベルトを上に背中の方からつけてるわけですね。だから下から前から風が吹いたりとかです。あとこの椅子が動いたりするんですね、リアルに。それで、ね、すごくリアルな映像が映ってくるんじゃないかと思います。進撃の巨人、あ、皆さんなんか馬の上に乗ってるのが体験できるのかな、乗馬体験っていうか、それがかなりリアルに馬に乗ってるような感じが見れると思います。ヘッドマウントディスプレイですから、すごく360度方向、首を後ろに向けても映像が見えると思うんですよね。ああ、身をかがめて障害物を避けろとか、頭に当たっちゃうんですよ、避けないと。で、それで万が一横に倒れたらいけないから安全ベルトっていうのをつけて背中から上に乗っけてるわけですね。こんなやってみたいですね。これは作戦開始でやってますよ。スタート。ちょうど今こんな風に馬に乗って走ってるとこですよ。素晴らしいな。ああ、だんだん走ってきましたよ、ほら激しく面白いな、これなんか、
ね、すごいね。知ってますよ、知ってますよ。すごいすごい。ああ、こんな感じなんだ。後でやってみよう。これなんか面白そう。すごい。これはすごいな。これ多分こう僕が映してる映像じゃね、なかなか伝わらないと思うんですよ。すごいすごい。右手で打ってるのが鞭を打ってなんか障害物をですね飛び越すその作業をしているところらしいんですよ。右手で鞭を打ってですね。進撃の巨人にこれに乗ってみました、ね、そしたらですね結構思った以上にすごかったです。もうバーチャルリアリティっていうかアニメーションなんですけど、ちょうど4頭最初にいまして、で僕の周りを横を見ると本当少女戦士ですね。その人たちが馬の両脇にライフルを、ね、持ってってものすごく凛々しい感じなんですよ。でそれで、まあ、下の椅子の方も馬の方の椅子も動くんですけど、かなりリアルに動いてですね、風は前から来て、そして右を見て左を見てっていう感じですよ。で巨人に 手で足をすくわれるんですけど、そこを馬でジャンプしていくって感じですね。とっても興奮しました。ものすごくねちょっと汗をかきました。素晴らしい。やっぱりね最高ですよね。いつも考えるんですけど素晴らしい。これはね中国なんか行ってもものすごくヒットすると思います。 VR キャプテン翼燃えろストライカー、これもですね東京ビッグサイトで見てきました。これは来年2019年公開ということで、世界中にですねこのサッカーファンっていうのはたくさんいますので、これもねヒットするんじゃないかと思います。 VR キャプテン翼燃えろストライカーは世界中で人気のキャプテン翼の世界を新感覚の施設型 VR アクションで再現しています。キャプテン翼ならではのスーパーアクションを VR 空間内に初めて再現、ドライブシュートやタイガーショットなどの必殺シュートを放つことが可能です。これ見てたらですね、蹴った瞬間にボールの軌跡がすごいんですよ。シュートゲームみたいな。これもヘッドマウントディスプレイつけてますよ。こんな風に見えるんですね。シュートしたちょうどねゴールが入りましたね。ボールの軌跡もずっと見えるんですね。これはねアニメのキャラクターの名前が入ってます。先ほど嫌顔にもですねこの VR 進撃の巨人が多分盛り上がっていくでしょうって話をしましたが、それは先ほど言ったように、2018年の10月末にハリウッドでこの進撃の巨人がですね実写映画化されるっていうビッグニュースがあったんですよ。でこれがねなかなか大きい映画になっていまして、監督はイットってありましたよね、イットそれが見えたら終わりっていうアンディ・ムスキエティ監督で、制作プロダクションはですねハリーポッターシリーズで、あとゼログラフィティも手掛けたヘイディ・フィルムズ、そして制作がですねアメリカのワーナーブラザーズが制作配給と、もうとにかくすごいことになってるんですよ。なのでこれからですねこの進撃の巨人、それと VR 進撃の巨人がですね注目の的になってくると思います。この VR 進撃の巨人のですね世界初の乗った時の感想をこれから話していきたいと思います。これがですねVR のねリアルさがすごいんですよ。半端なく360度周りが見れますんでものすごくリアルです。そしてですね馬にライドっていうか乗りますんで、馬が動き出して疾走する風をですね扇風機で前から受けるんですね。それがもう扇風機っていう感じじゃないんですよ。もうリアルに風を受けてるって感じになります。そして音がですね360度もう周りから聞こえてきて大迫力になります。走っているとですねリヴァイ班の隊長がですね
もっとスピードを上げろ、ムチを打てとかですね、巨人が出てきたぞとか、そのいろんな注意をしてくれるわけですよ。それが耳の真横で聞こえてきます。でこの馬が走っておりますけど、ムチを打つとですね、約体感スピードが車で言いますと80キロか100キロぐらいのねスピードに思えてきます。それで巨人が追いかけてきますんで、それで攻撃されたりします。それを避けたりするんですね、逃げたり。で障害物をですねジャンプして避けなきゃいけないんですよ。だから軌道をジャンプするんで、それをボタンを押してジャンプするんですけど、そのジャンプする体感もですね、約5メーターか8メーターぐらいの高さをジャンプして降りる感じになります。なのでかなり怖いんですよ。でその中でアブミですから、足を乗っけてるところがでかなり不安定なので、本当にですね心からドキドキします。でこれはねもう本当にね冷や汗が僕出てきました。でこれはねものすごく楽しいね、ものすごく体感スピードもあれですし、で風がビュンビュン扇風機で吹いてくるでしょ。でもうマジで同じことっていうか、いろんな機能をですね3つか4つぐらいやらなきゃいけないんですよ。逃げながら、この巨人も怖いですよ。で手で払ってきますんで、足をそれをジャンプしてですね飛び越えなきゃいけないんです。それがねまあ今になってはもうものすごく楽しいんですけど、実際やってたらですねもう半端なく怖いんですよね。でも今思い出したらもう本当にね楽しくて、もう一度ねやってみたくなりましたよ。本当に今度これがあったらお金出して絶対僕もねやってみます。で皆さんもね来年にこれ春にはねオープンっていうかその公開されるようですので、ぜひ皆さん乗ってみてください。本当にびっくりするから、ね、それに進撃の巨人のファンの人はですねもうアニメの世界に全くそのまま引き込まれます。ですのでねものすごく楽しい VR 進撃の巨人になると思いますよ。はい、ということで今日は世界初の VR 進撃の巨人と VR キャプテン翼の体験試乗会の様子をですねお送りいたしました。いろんなことをやっております。ドローンも弾き語りもためになる情報もやっております。チャンネル登録といいねをよろしくお願いいたします。それでは皆さん最後まで見ていただいてありがとうございました。さようなら。